楽になった。でそのままね、噛んだままね、ぐっと顎を動かしてくれる。グリグリグリって。そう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 。はい、大丈夫ね。今、まだ今までともう全然違うやろこれ。もう全然物が違う感じ。楽？楽。むちゃくちゃ楽？むちゃくちゃ楽。OK です。